はい、本日ですね、買ってよかったダウンジャケット、買って間違いなかったダウンジャケットを紹介していきたいなというふうに思います。で、一応ですね、今回今年の冬だけでパーって数えたらですね、だいたい20着以上あったんですね。ちょっと一回数えていきましょうか。まず1着、2着、3着、4着、5着、6着、7着、8着、9着、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21。はい、ということで、こんだけのですね、ダウンジャケットがあったんですが、これ全部がですね、今年買ったっていうわけじゃないんですけども、大体今僕が持ってるやつっていうのがこんな感じなんですね。まあ、ほとんど8割方今年買った感じになってるんですけど、その21着持ってる中でもですね、僕がよく着てる5着っていうのがあるんですね。まあ、だからそれを一応、僕の中では、おすすめのダウンと言いますか、まあ、神ダウンと言いますか、そちらが5つありますので、ご紹介していきたいなと思います。まあ、よく聞かれるんですよね。実際どれが良かったとか、どういうところが良かったとか、どういう時に何着てんのとかってよく聞かれたりするんですけど、まあ、それを今日は発表していくという流れになってますので、今日の流れとしてですね、まず一つずつ紹介していって、ほんでなんでそれが良かったんかっていうところを話してですね、これもしかしたらなんで良かったんかが僕と同じ人やったらこれが合致するんですけど、人によってやっぱ生活リズムとか生活スタイル違うじゃないですか。だからそういう方にはちょっと合わないかもしれないんですけど、まあ、そこをお話ししていって、まあ、最後にはちょっと番外編で、まあ、こういう用途、例えばバイク乗る方やったらこういうのがいいと思うし、スーツ着る方やったらこういうのがいいと思いますみたいな感じで、ちょっと番外編も最後話しておしまいにしていきたいなというふうに思いますので、まずは1着目行っていきたいなと思います。まず1つ目っていうのがですね、こちらのですね、エクアックスのレベル7という、ダウンジャケットではないんですけど、中綿ジャケットになってます。これに関してはですね、発売されればもう結構毎年完売になるんですよね。だからそれこそ瞬殺でバーンって売り切れたりしちゃうので、もうすぐなくなるんですよ。だからどれぐらいすぐなくなるかというとですね、まあ、高校入学してすぐに可愛い女の子いてますよね。で、学年で一番可愛い子、あの子とちょっと付き合いたいなとか、あの子とちょっと遊びに行きたいななんて思ったりしたらですね、もう1ヶ月もせんうちに他校の男子と付き合ってたりとか、なんか年上の、なんか働いてるちょっといかつめの車乗ってくる男の人と気ぃついたらもう付き合ってるんですね。ほんとその瞬間でもうすぐ付き合ったやんっていうことで、せっかく高校始まって可愛い子見つけたけども、1ヶ月もせんうちにもテンション下がるんですね。せめてあと3ヶ月ぐらいフリーでいといてくれと、3ヶ月フリーでいといてくれたら1学期間はワクワクして学校行けたのに、もう1ヶ月もせんうちに、はなやもうこの学校にはもう恋ないやんって思っちゃうと思うんですよ。だからそれぐらいすぐ売り切れちゃうんですよ。だからもし仮にこのエクアックスに関しては欲しいと思ってはる方はもうすぐ狙った方がいいと思うんですけど、それぐらいすぐ売り切れちゃうよということになってて、じゃあなんでそんなすぐ売り切れちゃうんかというとですね、まあ、僕どっかの動画でも言ってるんですけども、これ居酒屋ジャケットとして僕は使ってるんですね。まあ、どういうところがいいかっていうと、まあ、今回ダウンジャケット21個紹介してるとは言ってるんですけど、ダウンジャケットではこれ実は正確に言うと違うんですよね。じゃあこれは何なのかというと、まあ、人工のダウンで作られてるやつになってるので、もう洗濯ができるんですよね。だから普通に、まあ、ちょっと居酒屋行きましたと、ほんで居酒屋匂い臭いですと、ほんで洗濯機もう掘り込んじゃいみたいで、掘り込んで回すじゃないですか。で、乾燥までかけるじゃないですか。で、こう出すじゃないですか。めっちゃふっくら仕上がってるんですよ。そやから中綿ジャケットなんですけど、なんかさもパーカーのように洗えるというか、ちょっと匂いついて洗うし、ちょっと汚れたりしても全然すぐに洗っちゃりできるんですよね。洗っちゃりなので、そういったところの取り扱いのしやすさっていうのが、まあまあめちゃくちゃズバ抜けてるんですよ。ほんで確か値段がね、4万円ぐらいだかな。まあ、大体このエクアックスのレベル7といえば、まあまあ毎年もうすぐ売り切れ、販売されたらすぐ完売するんですよ。だからそれぐらいすぐ売り切れちゃうので、まあ学一の女の子やと思ってもらったらいいと思います。だからすぐに、もうフリーになったと思ったらすぐ狙いに行かなあかんし、すぐ発売されたと思ったらすぐ行かなあかんしっていうぐらい、これはあって損がないんじゃないかなと思います。で、結構それこそやっぱおしゃれして着る時のダウンジャケットは持ってたりするけども、なんかこう汚れてもいいダウンとかってあんまなかったりするじゃないですか。濡れてもいいダウンジャケットとか、すぐに洗えるダウンジャケットってなかなかなかったりすると思うので、せやったらこの1着持っとったらそれでいいじゃないですかということになってますので、まず1つ目がこちらエクワックスのレベル7ということになってますね。では次2つ目っていうのが、こちらのノースフェイスのキャンプシェラショートになってます。まあこれは結構最近買ったアイテムではあるんですけども、これに関してもね、同じくダウンではないんですよね。だから何が言いたいかというと、さっきの学年1の女の子売り切れちゃったよねって、エクアクスちゃんが売り切れちゃったよねって、ほんならちょっとショックやな、でもやっぱ恋はしちゃうなってなるじゃないですか。ほんならようよう考えたら、学1の女の子おらんけど、パッて横を見たらですね、一緒に登校してる幼馴染の女の子、今考えればそんな悪くないな、てかむしろようよう見たら近くでおったから気づかんかった
ったけど結構可愛いし、何やったら性格もいいやんって考えたら、えこの幼馴染の子でいいやんっていう時あると思うんですよ。そういうダウンジャケットがまさにこれなんですよね。まあ、何を言いたいかというとですね、これ昔からあるんですよ。だからまあ幼馴染と言いますか、昔から1970年ぐらいからあるから、ああそういやあったなみたいな。でもそんなに特別フューチャーして見たことなかったけども、ようよう見たらですね、この中綿もあらゆる中綿なんですよね。そやからさっきのエクワックスちゃんもすぐに売り切れちゃったよと。やけどようよう考えたらこれに関してはセールで結構安くなってたりするっていうところが意外と盲点やったりするんですよ。そやから定価はね確か4万6000円ぐらいかなするんで、レビュー動画でも言ったんですけど、あのセールに大体かかってるので3万円ぐらいで購入できるって考えたら、まあ、ちょっと値段も下がるし、やけども中の綿に関しては同じ綿使ってるので洗濯とかその取り扱いがめちゃくちゃ楽っていうところが、まあ、良かったりはするんですけども、この幼馴染ちゃんジャケットっていうのはですね、実は一昨年までっていうのは普通のダウンを使われてるんですね。だからあのそれ一昨年までのダウンジャケットキャンプシェラーショーと思ってある方は洗ったりすることできないんですけど、去年の2019年から販売されてるモデルであれば普通にこういったプリマロフトっていう綿が使われてるので、あの取り扱いとか結構楽になってるので比較的簡単にあの洗ったりはできるんですけども、ちょっとまあ普通のダウンというか2018年前のモデルに関しては普通のダウンを使われてるので、ダウン専用の洗剤あったりとか MR とか使った方がいいですし、もうそれがわからんっていう方はですねクリーニングに出した方がいいかなと思うんですけど、僕は以前ですねあの洗ってるダウン洗ってる動画って出してるので、それを見てもらえる洗い方っていうのはわかるんですけど、まあ、2019年モデル以降であればセールにもかかってるし、なおかつ取り扱いも楽ということになってるので、まあ、幼馴染ダウンジャケットといいますか気軽に着れるというところが良かったりするんかなと思います。そして次がですね、こちらのノースフェイスのヌプシジャケットですね。僕の動画をよく見ていただいている方はですね、ノースフェイスでどのダウンジャケットが一番あったかいかっていう比較動画以前出したことあるんですね。その時にナンバーワンに輝いたのがこのダウンジャケットだったんですよ。だからバルトロとかヒマラヤとかマウンテンダウン、ビレイヤーみたいな他の有名なダウンジャケットをこう差し置いてですね、これが一番やったっていうことになってて、さっき紹介した学一ジャケット、幼馴染ジャケットに関してはやっぱり人工のダウンやから保温力に関してはちょっとって思うとこもあったりするじゃないですか。って考えた時にこの保温力も間違いないですね。圧倒的に保温力が高いので、まあ、人気ブランドの顔といいますか、まあ、ノースフェイスで言うならこの一着は一番保温力が高いし、なおかつ値段的にもそんなに高くない、3万円5000円ぐらいで買えるので、まあまあ、まあ、どんなあのアイドルグループにも、センターの子っているじゃないですか、有名な子っていうか一番大事な子みたいな。例えばスマップで言うところの木村拓哉さんとか、あとキンプリで言うところの平野翔くんとか、乃木坂で言うところの白石ちゃんとかね、やっぱそういうあのメインどころってあると思うんですよね。それを考えるとノースフェイスで言うなら実はバルトロやと思いきやこのヌプシちゃんなんだよと。これが実はセンターを張って1990年から走り続けてるんだよっていうところで、このヌプシちゃんはいつ、トップ5に入ってくるかなと思います。まあこれ結構なんていうんですかね、いろいろ持ってはる人が選んだら多分結構納得してくれると思うんですけど、まず初っ端とりあえず流行りのもんが欲しいとか言ったらバルトロとかの方がいいと思うんですけど、いろいろ買ってはる方やったらめちゃくちゃ納得してくれるようなあの選出やと思うんですけど、それが3つ目のヌプシかなと思います。そして次がですね、こちらのアークテリクスのアトム AR フーディーになってます。これに関してはですね、何がいいかって今まで紹介したのは全部どっちかって言ったらアウターでダウンジャケットとか中綿で結構ゴツゴツしてるから、まあ、寒い時に着る感じじゃないですか。だけどその街中で俺着いひんくて車とかでよく着んねんっていう方はちょっと分厚すぎると思うんですよね。って考えたらこのアトム AR フーディーの薄さっていうのは絶妙なんですよ。こう例えば車乗っててこうハンドルとかさばいたりしても全然問題ないし、例えば自転車とかでもこれは使えたりとかできるので、こう動いてたりしても動きやすいですし、ほんでそれ以外には何っていうと結局は日常使いじゃないですか。まあ、日常使いで何が一番大事になるのっていうと取り扱いなんですよね。これも取り扱いがめちゃくちゃ楽で、洗濯機で僕は洗うんですよ。普通にネットに放り込んで洗濯機普通に回して乾燥機まで全部かけたらですね、またふかふかで仕上がってくるんですよね。そやからもちろん車の運転の時に可愛い彼女がいきなりマクドのコーラこぼしてびちょびちょになったとしても洗濯はできるし、それ以外にあと居酒屋行ってしょうもない上司のおっさんの話聞いてる時にこう居酒屋臭がついたりとか、あとはちょっと今狙ってる女の子なんかと焼肉行った時にこの焼肉の匂いがここにしびついたりとかしても全然洗ったりできるので、匂いはすぐに取れるし、それでいて動きやすさもあるということになっているので、ちょっと今まで 1,2,3 個紹介したのとはちょっと用途は違うんですけども、結構日常的に使いやすいというか、それこそ今とか言ったらコロナの影響でお店がねちょっと窓開いてる時ってあるじゃないですか。なんでこれ今ちょっと窓開いてんねん、やけどまあ換気するからしゃあないかっていう時あると思うんですよね。そんな時なんかってモコモコのダウンジャケット着てなんか室内で酒飲んでるのでなんかちょっと変じゃないですか。ここ屋台ですかっていうことになってくると思う。
もので、ちょっとでも空いてて空調も効いてないけど若干寒い時なんかはですね、これ1枚ぐらいでちょうどいいんですよね。まあこの中にヒートテック着ちゃって、これパッて羽織って、まあ車乗ってバタンって閉めて居酒屋入って、居酒屋のドア開いてても、まあこれ着とけば、まあそんな寒くないでしょうという感じになってるので、意外とこれ使い勝手いいんですよね。だからまあダウンジャケットではないんですけど、これも中綿ジャケットで使い勝手がいいので4つ目にランクインしましたということになってますね。そして次がですね、やっぱりこれなんですよね。ナンガのホワイトレーベル最強ダウンジャケットっていうことになってて、今まで紹介したのっていうのは結構値段的に安いんですね。全部5万円以下で紹介はしてるんですけども、これに関してはやっぱ本物で、ちょっと値段とかどうでもいいから、ちゃんとマジでいいやつ、マジであったかいやつ教えてって言われたらですね、もう間違いなくこれなんですよね。で、僕が頻繁に使ってるのがやっぱこのダウンジャケットになってて、どんな時に使ってるかっていうとですね、やっぱり外にちょっと散歩行くであったりとか、あとちょっとあの路面店とかですね、あのショッピングモールじゃなくて、この外のあのお店とかをちょっと回る時なんかはもうこれ着ときゃ全然寒くないんですよね。そやからいくらでも値段は出すから、本物にあったかいやつ教えてって言われたらですね、まあ僕は間違いなくこれが上がってくるっていう感じだと思うので、今回これをランクインしました。まあ言うとですね、どんなあの女の子で言うとどんな感じっていうとですね、ちょうどモデルぐらいなんですよね。あのモデルの女の子をちょっと空洞期を落とそうと思うとですね、やっぱりいろいろあのスポーツカーにも乗ってるし、美味しい料理屋さんも知ってるってなってくると、お金はちょっとかかるんですよね。そやから一流のトップ女優とかまではいかんけども、モデルさんってなるとやっぱりいろいろ知ってた上で選んでくるから、やっぱりちょっとお金はかかるよと。やけど本物のあったかさもある、そしてちゃんと防風性もあるし、雨も弾いてくれるんですよね。だからありとあらゆる天候でイタリアンに行っても小綺麗な格好をしてくる、映画館デートやったら映画館デートっぽい格好もちゃんとしてくる、なんでアウトドアやったらアウトドアでちゃんとカジュアルな雰囲気でちゃんと合わせてくる、だから自分の友達に合わせても全然恥ずかしくないっていうのが、まあモデルの女の子になってくると思うんですけど、まあそこいった感じですよね。だからこれ以上上のダウンってもちろんあると思うんですよ。で、僕が持ってる中ではないんですけど、例えばモンクレールとかであったりとかってなってきたら、それこそ20万円のダウンジャケットとか、もっと言うなら50万60万のダウンジャケットってあるので、やっぱそうなってくるとほんまに超一流女優、トップの女優さんとかやったらもうそのレベルになってくると思うんですけど、まあまあ僕が持ってる中では一応トップクラスということになってるので、まあ、この辺が持ってる中では一番いいんちゃうかなというところで、こちら5つ目ということになってます。で、これ以上はですね、次はあの番外編というところになってくるんですけど、こちらのカナダグースとかはですね、どっちかって言ったら、例えば綺麗めな格好をする人なんかにもおすすめだと思いますし、あと逆に振り切っちゃってバイク乗ってはる方なんかもいいんかなと思うんですよね。っていうのもなんでかっていうと、やっぱ隙間、あの風が入ってくる隙間っていうのが結構少ないので、首元もしっかり守られてるし、あと着丈も長いから腰から風が入ってきたりすることもないし、あと手のところも風が入ってこないような設計になってるので、意外とバイクなんかにも向いてると思いますし、だからまあカナダグースっていうよりかはこういうロング丈ですよね。ロング丈のやつはやっぱバイクとかにも向いてるし、でこのカナダグースのブランドであるんならば、やっぱり綺麗めな感じのスーツとかに回せたりしても、まあ綺麗になってくるかなと思うので、僕あんまスーツやっぱ着ないので、あんま使う場面で結構限られてはくるので、まあ、そういうのがカナダグースになってくるかなと思います。それ以外にやったらですね、もうちょっと街中で合わせたいっていう方なんかはですね、この水サーダウンとかはいいんですよね。まあ何がいいかというと、高すぎず逆に薄すぎずっていう、まあちょうどいいラインを自分で調節できるんですよ。例えば暑くなりすぎたなと思ったら、この脇のベンチレーションをピュッて上げてあげたりだとか、あと前のジップの噛み合わせをメッシュにしてあげて、より快適にしてあげたりもできるし、あ、ちょっと寒なってきたな思ったら、またしっかり締めてあげれば寒さを防いでくれるし、で、それ以外にやったら、こういきなり雨降ってきたり雪降ってきたりしても、これ防水の生地になってるのでちゃんと対応できるってことで、まあ、なのでこの水サーダウンでどっちかっていうと街中とかに特化してるようなイメージなんですよね。ありとあらゆるシーンに幅広く触れるように、その時の自分の気温とかによって変えれるみたいな。だからまあ僕のイメージの中で極寒地できるっていうよりか、大阪市内とか東京都内とか、あとまあ福岡とか名古屋とか、そういう都会の市内で着るのとかにはめちゃくちゃ向いてるんちゃうかなというのが、まあこの番外編になってるかなと思います。はい、というのがですね、まあ以上買って間違いないダウンジャケット、もしくは中綿ジャケットということにはなってるんですけども、詳しいレビュー動画とかはですね、メリットとかデメリットとかっていうのは喋ってるので、それは下の動画説明欄に貼ってるので、まあ、そちらを見ていただければより詳細には分かると思うんですけど、今のがまあざっと使ったような感じというか、まあ、僕の今の現時点での勝手なイメージになってるので、まだこれはですね1ヶ月2ヶ月だったら大きく変わってくるかもしれないですけど、現時点ではこんな感じでイメージで僕は今着てますということの紹介ということになってますので、以上で終わりたいなというふうに思います。ということでですね、本日はですね、買って間違いないダウンジャケット紹介しめたということになってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。